なので今後のその COD の作品っていうのはあんまりこう未来系は作られない可能性がかなり高くなってきますよね。ただなんか今って現代戦作るときってあの武器のね銃のその権利問題とかそういうので結構作りにくい開発が難しい部分もあるみたいなので、どうも皆様こんにちは、グリードです。今日は最新 FPS 情報を話していきたいなと思います。新作のコールオブデューティの話をまあメインにしつつ、あと BF ねバトルフィールドの発表もあってだし、マイクロソフトのヘイローの多分情報も来るのでいろいろちょっと楽しみでありますが、まあ、まずは COD の話からしていきたいと思います。今年の COD、ついにその今作の名前正式名称が発表されたと言っていいのかな、ヴァンガードらしいです。コールオブデューティーヴァンガード、おそらくそのワールドウォー2ヴァンガードだと思います。そして今年も問題なく発売されるみたいです。ちょっと前に今年のね COD は開発が遅れててワンチャン今年出ずになんかモダン2のリマスター来るみたいな噂もあったんですけども、それはなく、スレッジハンマー開発の、COD ヴァンガードが今年発売ということで、そしてこの COD 今年の COD もね、ウォーゾーンに統合されるみたいです。まず上から見ていくと、また今年の後半の方に、ウォーゾーン内で発表があるみたいですね。なんかね、ウォーゾーンのワンタイムイベントみたいな感じで、CW の時も、ウォーゾーンのゲーム内でね、なんかちょっとイベントが発生して、コールドウの、その CW のトレーラーを見た記憶があります。ワールドウォー2って、もうほぼほぼ確定だと思います。その時代背景は。で、キャンペーン、マルチプレイヤーゾンビが、あるみたいですね。そして今年もね、その、まあ、PC と、まあ、PS5、Xbox X とかでも出るんですけど、旧世代機の PS4 なのでもまだ発売するみたいです。これ、どうなってくるんですかね。その、まあ、コールドーも結構その PS4 の性能だとだいぶ厳しくなってきたり、ウォーゾーンもね、そのコンソールは性能の問題で視野角上げられなかったりとかいろいろあるんですけど、これその PS4 とかそっちの新作 COD がどのようなクオリティで発売されるかはちょっとまだわからないですね。そしてウォーゾーンのね完全新マップがね来るみたいです。太平洋をテーマとした新マップ、なんか今まで一番大きいマップとかなんかそういうのもあったんですけど、まあどうなるかわかりませんが、ついにウォーゾーンも完全新マップがね来るみたいです。そしてこのウォーゾーンへの統合なんですけど、今年のねスレッチハンマーの COD ワールドウォー2ヴァンガードはかなりこうウォーゾーンへの統合に力を入れてるみたいです。まあコールドウと違ってかなりこう時間がねあって、そのウォーゾーンを視野に入れての開発するっていうね、ウォーゾーンを視野に入れて開発するっていうことに対して時間があったので、例えば新マップもねこのワールドウォー2っていう世界観により合わせたマップをしっかり作ってくるだろうし、武器もねもしかしたらシステムとか変わったりするのかな。今のウォーゾーンってすごくこう既存のウォーゾーンにコールドの武器を本当付け足しましたみたいな状態なんですけど、またその辺のカスタマイズの仕組みだったりもちょっとアップデートでね変わったら面白いかもしれないですね。そしてねチャーリーインテルがまたこんなこともツイートしてます。多くの人がその誰がまたこの第二次大戦のゲームを欲しがるんだよみたいなことを言ってるけど、正直なところスレッジハンマーは今年その開拓できる作れる時代設定がもう他にないと、このような決定はもう何年も前から行われており、で正直 COD はもう世界全体で見た時に近未来系のフューチャータイトル、近未来系のタイトル、いやもうあれ IW のことだよね。近未来系は正直評判が良くなかったし、最も嫌われたと、低評価が多かったと。これはですね、COD は今までこう第二次大戦から始まって、現代戦、冷戦で未来戦とかいろいろねこう時代背景が展開されてきたわけなんですけども、多分ね全世界で見たときに、あんまりね未来系はねそんな人気じゃない。ね、なかったんだろうね。てか、ないと思うんですよ。で、現状のそのウォーゾーンにいるファンとか、特にアメリカ、一番人口が多くて、ほんと一番人気なアメリカだと、やっぱりすごくリアル系な現代戦とか、まあ、第二次大戦、冷戦とか、まあそっちの方がすごく需要があるんですよね。それこの前の動画で話したやつなんだけど、そのアメリカ人に聞いたっていう動画で、その結構リアル戦争系なファンが、コアなファンが多いっていうのがあったり、ここはちょっと日本の COD ファンと違うかもしれないですね。結構日本は BO 系とか BO3、BO4 みたいな、ちょっと
アニメチックというか、未来系の作品が受けがいい印象があったんだけど、もう全世界で見たらどっちかっていうその未来系は受けがあまり良くなくて、なので今後のその COD の作品っていうのはあんまりこう未来系は作られない可能性がかなり高くなってきますよね。まあウォーゾーンの人気とか見てるとやっぱ現代戦のファンが多いと、一番多いと思うんですけど、ただなんか今って現代戦作るときって武器のね、銃のその権利問題とかそういうので結構作りにくい、開発が難しい部分もあるみたいなので、いやまあこう第二次大戦とか冷戦とかがになってくるのかな。で、BF が発表されましたよね。BF は今回は未来戦ということで。だから BF は BF1、BF5、で次 BF2042 かな確か。だから第1次、第2次で未来戦っていうね、本当3作品も現代戦を避けてるような状態ですよね。で、COD もモダンウォーフェアが現代戦だったけど、だからあれってかなりいろいろお金かかってるんですかね。なんかいろいろうまくその武器の名前も変えたりとか、ちょっと形変えたりとか、いろんな方法を取ってるんだけど。そして今まで COD で一番売り上げが高かった作品ってね、モダンウォーフェアなんですよね。コールオブデューティーモダンウォーフェア。今、ウォーゾーンでもずっと続いてる作品ですし、だから一番現代戦で受けが良くて一番売れて、そしてウォーゾーンもヒットして、だからウォーゾーンもかなりしばらく続くと思うんですよね。多分一番開発もお金かかってるんじゃないかな。なんかクオリティとかその武器の権限の権利か権利の話とかいろいろ含まれてくると、だからウォーゾーンはかなりまだあと1年2年ぐらいワンチャン続くんじゃないかなと僕的には思いますね。まあ以上が、COD の最新情報とね、なんか僕のちょっとした考えでしたけど、まあどうなるのかな。今回はね、マルチプレイヤーの話は全然なかったです。マルチプレイがあるとはあったけど、そしてバトルフィールドは、まあそのさっき話した通り近未来の2042っていう時代背景で、でトレーラー見た感じかなり面白そうでした。140、130何人体制、なんかかなり大人数のね、本当に昔からの BF ファンが喜びそうな、タイトルになってそうですね。僕も BF はね、バッドカンパニーとか BF3 とか4はかなりやってました。バッドカンパニーが一番やってたかもしれないね。そして BF はノーキャンペーンとノーバトル、バトロワですね。バトロワもなし、本当マルチプレイだけっていうのに本当特化してますね。まあ最近のゲームは本当やっぱりみんなバトロワに流れてるんですけど、まあ BF はこう BF らしさをね、貫き通すというこの感じがね、すごく好きですね。そして今年は、ヘイローね、ヘイローも出るのに、ヘイローが非常に僕楽しみです。ヘイローはね、僕が FPS を本格的にやり始めた、ガチり始めた作品、e スポーツに入り始めた作品なので、ちょっとヘイローはまあね、マジでやりたい。なんか、無料だったりとか、あとバトラーもあるみたいな噂もあるんで、非常に楽しみですね。マイクロソフトのゲームなので、Xbox とか、PC のみになるんですけど、まあ、非常に楽しみであります。今年は FPS すごいですね。COD、BF、Halo っていうね、本当なんか、いっぱい遊べるタイトルがありそうですね。また6月の13日に Halo とか BF は情報があるみたいなので、まあそこで面白い情報があったらまた動画撮ろうかなと思います。というわけで、よかったら今日もチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。前回ね、米軍のね、日本軍のレポートを元にしたちょっと動画を撮ったんですけど、それ、すごいね、ここ最近で一番面白い動画できたなと思ったんですけど、あんまり伸びてないんでね、お時間あったらね、ちょっとね、聞いてもらえると嬉しいです。というわけで、お疲れ様でした。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。